네, 반갑습니다. 토요일 PNC에 대해서 자세히 알아보도록 하겠습니다. 오늘은 한국에서 제가 진행을 하고요. 일본에서는 이태원 사장님께서 통역을 직접 해주시기로 했습니다. 이태원 사장님, 반갑습니다. 네, 안녕하십니까, 사장님. 이태현입니다. 皆さん、 네, こんばんは。本日土曜日ですね、韓国から、ムンさんが直接皆さんのためにですね、トレーニングしていただきます。そして日本語では僕の方でですね、皆さんに分かりやすく、伝えられればいいなと思って、今、本日皆さんにお世話になります。よろしくお願いします。 네, 오늘 잘 부탁드립니다. 네, 감사합니다. 네, 잠깐 이제 업데이트 먼저 해드리고 시작하도록 하겠습니다. 4월 7일부터 이제 울티마 팜 라이센스가 이제 시작이 됐습니다. 今、少しですね、時間を、前もってですね、今、アップデートの話をちょっとしたいと思います。で、4月7日から、ウルティマファームのライセンスの始まりました。 네, 4월 15일에서부터 4월 17일 사이에 이제 울티마 토큰 미팅이 시작될 예정입니다. そして、4月15日から4月17日の間にですね、ウルティマトークンのミンティングが始まります。 예, 울티마 토큰 민팅이 순조롭게 진행이 되면은 바로 4월 17일부터 4월 30일 사이에 이제 PLCUX 스와핑이 시작이 됩니다. この2日間かけて、ミンティングが順調にですね、ミンティングが始まったら、17日から今月末まで、この私たちが持っている PLCUX からスワッピングが始まります。 네, 이제 새로운 역사가 써진 거죠. そしてですね、私たちの新しい歴史がですね、始まりますね。 네, 코인스빗의 울티마 토큰이 드디어 4월 4일 날 상장이 됐습니다. こちらの見えるようにですね、コインスビットっていう取引所で私たちウルティマトークンが4月4日上場されました。 상장 가격이 $10,000입니다. 上場された金額が1コイン1万ドルになります。 네, 이제 2만 개의 코인이 상장이 돼 있고 지금 계속 많은 분들이 울티마 토큰을 구입을 하고 있습니다. これが最初ですね、ウルティマトークンの2万個がまず最初に上場されて、皆さんがですね、今、ちょくちょくと今購入している状態でいます。 예, $10,000면은 한국 돈으로 1,300만 원, 일본 돈으로는 130만 원 정도 되는 거죠. この1万ドルだとしたらですね、日本円でですね、1万、130万円ぐらいの、金額になりますね。 자, 이제 지금부터 제가 한 1년 정도 PLC 울티마를 하면서 가장 많이 듣는 질문이 있었습니다. 僕がですね、1年前からこの PLCU をやりながら、PLC ウルティマをやりながらですね、一番多くの質問を受けたことがありました。 이 회사는 소득원이 어디야? 재원이 어디야? 이렇게 해서 많은 수익을 어떻게 줄 수 있지? 이걸 가장 많이 물어봅니다. 皆さんがですね、質問としては、この会社の財源になるものはどこなの？どうやってお金を作られるのっていうことを一番多くの方たちから質問を受けたそうですね。 예, 이거는 회사가 주는 게 절대 아닙니다. これは会社が私たちに与えるものではありません。 지금 화면에 나오는 비트코인 채굴기, 이더리움 채굴기, 파일코인 채굴기가 보이죠? 皆さん画面上で見えてるビットコイン、イーサリアム、そしてパイルコインっていう3つの採掘機見えてますか？ 이 컴퓨터에서 나오는 거예요. この3つの種類、他のコインもそうですけど、このようなコンピューターから作られるものになりますね。 예, 나온 거를 우리는 거래소에 시세껏 사고 팔고 하는 겁니다. こちらから出てくるコインを取引所でですね、そちらの為替に合わせて私たちが購入したりとか売ることができますね。 네, 세상이 많이 바뀌어서 지금은 이렇게 데이터 센터를 짓고 컴퓨터를 설치하고 전기를 연결해서 이렇게 코인을 얻을 필요가 없습니다. 今は時代が変わってですね、昔のようにこのような
設備を投資してたくさんのパソコンを用意するようなことをしなくても大丈夫ですね。 핸드폰에서 이 일이 진행이 되고 있습니다. 皆さん、私たちの携帯電話でですね、このようなことが行われている状態でいます。 예, 많은 사람들이 이렇게 코인을 모으게 되면은 거래소에다가 넣어놓게 되는 거죠. 多くの方たちがこのコインをですね、集まればですね、取引所で私たちはお金を入れる、コインを入れることができますよね。 근데 전 세계 3위 거래소가 최근에 파산이 났습니다. 全世界の第3位の取引所がですね、今破産された例もあります。 그래서 많은 사람들이 코인을 자기 핸드폰 지갑에다가 넣어놓기 시작합니다. で、それによってですね、世界のたくさんの方たちが自分の携帯の中に、財布を入れるようになっております。 내 핸드폰에 있으니까 안전하죠? 皆さんの携帯の中でこのコインがあるので安全なんですよね。 언제든지 빼서 팔면 되니까 편리하고 いつでもそれを出して売ることができるのでとても便利です。 근데 단점이 딱 하나 있습니다. 短所としてはですね、一つあります。 네, 개수가 안 늘어나요. コインの数が増えないことが단점になりますね。 그래서 이 회사는 여기에다가 채굴 시스템을 같이 특허를 내서 같이 가지고 있습니다. で、私たちの会社はですね、この中に採掘機を置いておいて、私たちが毎月毎月採掘をしてくれるシステムを持ってきてますね。 이 특허는 이 회사가 가지고 있는 거고요. この特許はこの会社が持っている唯一のものであります。 네, 우리는 이 라이센스 키 사용료는 회사에다가 내는 거예요. 私たちがこのファーミングをする使用料はですね、会社の方で払うことになりますね。 그리고 우리 그 울티마 토큰은 우리가 직접 가지고 있는 거고요. そして私たちがウルティマトークンを直接私たちが持っているということです。 네, 그래서 내가 사용료를 내고 그 다음에 울티마 토큰을 넣어놓으면은 매월 30%씩 24개월 동안 나오는 구조입니다. 私たちがですね、24ヶ月間使用する使用料は払いますが、こちらに対する毎月 30% がですね、24ヶ月私たちがいただけるってことですね。 자, 우리는 돈이 하나도 없다고 일단 가정을 해보겠습니다. 皆さん、まず私たちにお金が一切ありませんと仮定してみましょう。 네, 핸드폰만 있는 거예요. 皆さんが現金は持たずに、ヘンドポン、携帯のみ持ってるっていうことで仮定しましょう。 예, 핸드폰에 우리가 세팅을 하는 거죠. そして私たちの携帯の中にセットをしますよね。 네, 그럼 거기에다 사용료를 내고 そして私たちはそちらの方に使用料を払いながら、 예, 울티마 토큰을 넣어놓으면은 ウルティマトークンっていうものを入れとくと、 매월 토큰이 나오죠. 毎月毎月ウルティマトークンが出てますね。 예, 그럼 이건 일본에서 택시도 탈 수 있고 돈캐스트에서 물건도 다 살 수가 있습니다. この画像、皆さんが見えているこの画像はですね、タクシー、日本でタクシーを乗ったりとか、そしてドンキホーテっていうところでペイをお金を払うときに私たちが使っているカードになります。 만약에 현금이 필요한 사람은 ATM에서 출금하시면 되겠죠. これは PLC のカードです。デビットカードです。これからローソンの持った方たちは ATM に入れおます。金が必要な時にはですね、このように ATM でお金を出すことができます。 일본에서는 일본 돈이 나오는 거고요. 韓国、日本ではですね、日本のお金が出すことができます。 한국에서는 한국 돈이 나옵니다. 韓国行った時に皆さんがこれを入れると韓国ウォンが出てきますね。 현금. 예, 최근에 저는 두바이 가서 사용을 했는데 또 두바이는 수수료도 없습니다. そして最近ですね、ムンさんがドバイ行ってですね、これを使ってみましたら、ドバイでは数量もかからないそうですね。 일본에서는 5만 엔을 출금하는데
220엔 정도가 수수료가 나갔고요. 日本は皆さんもご存知のように、1回 ATM で使用することによって、手数料が220円ぐらいかかります。 한국에서는 100만 원 정도 출금하는데 3,500원 정도 수수료가 나갔습니다. 韓国ではですね、100万ウォン、要は日本円で10万円ぐらいの金額なんですけど、それを出すのに3500ウォン、要は350円ぐらいの手数料がかかります。 네, 이 카드만 가지고 계시면은 선택하시면 되고요. 자, 皆さんがこのカードさえ持ってれば、 여기 보이는 비트코인, 이더리움, 테더 이런 코인을 다 넣어놓고 네. 편하게 사용할 수가 있습니다. 左側にあるビットコインとかライトコインとかイードリウムとかテドとかこういったコインを入れて使用することができますね。 전 세계 100개국 이상에서 마스터카드를 쓸 수 있는 데는 전부 사용이 가능합니다. 全世界100カ国以上の国でですね、マストカードを使えるような国ならばどこでも使うことができます。 네, 이 회사 시스템에 대해서는 거의 다 설명이 된 것 같습니다. この会社のシステムについては全て話したようですね。 네, 이 회사는 블록체인에 대한 You ready for anything given? I'm talking buried equipment. You know it's time to この go 会 get 社 it. は You never ブ did ロック listen. チェーンに関する有名な会社であります。 예, 그래서 이제 지금부터 본격적으로 이 회사가 울티마 토큰하고 스마트 코인이 출시가 됩니다. で、私たちのこの会社はですね、ウルティマトークンとスマートコイン、2つのコインをですね、本格的に出資することになりました。 오늘은 이 부분에 대해서 좀 자세히 안내를 하도록 하겠습니다. 本日、今日はですね、この2つのトークンについて皆さんに詳しく説明していきたいと思います。 예, 이거는 지난달에 3월 4일 두바이에서 발표를 했습니다. この画像はですね、3月4日、先月の3月4日ですね、ドバイのコンベンションで発表した内容になります。 자, 제가 하나를 설명해 드릴게요. 피자데이가 있습니다. 5월 22일은 전 세계가 피자데이입니다. 皆さんに一つ、お知らせします。これはですね、全世界のピザデイっていうものがあります。聞いたことがないと思いますが、 네, 이 사람은 마스질로 헤네치라고 하는데요. 彼はですね、今見えてる右側の小さい顔出てる方はですね、アメリカ人でラスジェロ・ヘレツっていう方です。 네, 2018년도에 피자 두 판을 40달러에 구입을 했습니다. この方はですね、2008年度、40ドルでピザの2つを買いました。 예, 그게 비트코인으로는 10,000개였었고요. その当時、ビットコインとしてはですね、1万個になります。 한국 돈으로 계산해 보니까 한 6원 정도 되더라고요. 韓国ウォンで計算したら、だいたい6ウォンぐらいなので、日本円では6000円ですね。6000ですね。네, 일본 돈으로 이게 얼마나 될까요? 6전입니다, 6전. 네, 이제 그때하고 똑같은 상황이 지금 이제 시작이 되는 겁니다. そのように、その2008年度行ったことと同じようなことがですね、これから行われます。 스마트 블록체인이 이제 시작이 된 거죠. 私たちのスマートブロックチェーンがこれからスタートいたします。 현재 스마트 익스플로어에 들어가시게 되면은 실시간으로 이렇게 노드하고 그 다음에 트랜잭션들을 다 볼 수가 있습니다. 皆さんが Google で検索したりとかしてですね、スマートエクスプローラー .com っていうのを入ると、このような現時間、今の時間帯をこのようなグラフとしてですね、確認することができます。 뭐 6초 전, 9초 전, 12초 전 이렇게 계속 실시간으로 트랜잭션이 발생하는 걸 다 체크할 수가 있습니다. このように見るとですね、実時間で、実際の時間でですね、私たちがトランザクションを確認することができますね。 네, 이 회사는 할 거다가 아니고 미리 해놓고 이제 시작을 하는 겁니다. この会社はこれからの予定を組むではなくて、完璧に用意したところでですね、もう実施するっていうものがいい音ですね。
자, 이제 스마트 코인에 대해 조금 자세히 알아보도록 하겠습니다. これからスマートコインについて詳しく説明したいと思います。 예, 네 가지 큰 특징들이 있는데요. このスマートコインはですね、4つの大きな特徴があります。 예, 왼쪽 위에 상단에 스마트 컨트랙 있죠. 左上にですね、皆さんよく見るとスマートコントラクトっていう英語がありますよね。 예, 이더리움의 기능들이라고 보시면 좋겠습니다. これが何かというと、皆さんご存知かどうかわかりませんが、イーサリアムっていう機能を全部この中に入れたと思ってください。 네, 벌써 2018년, 2017년 이때 이제 만들어진 이더리움인데요. 2017年度、2018年度で作られたイーサリアムのことですね。 예, 중앙화되어 있는 코인이 되는 거죠. 私たちの、皆さんが知ってるような、中央化にされてるコインになります。 예, 이더리움의 장점은 다 가지고 있고, このスマートコインはイーサリアムの長所はすべて持っています。 이더리움의 단점을 보완한 게 스마트 코인이라고 보시면 좋겠습니다. そしてですね、イーサリアムの短所を保安して、もっともっと丈夫に強く作ったものがスマートコインだと皆さん思ってください。 예, 스마트 컨트랙의 대표적인 거는 에스크로가 있고요. スマートこのコントラクトの一番重要な部分としてはですね、真ん中のところにエスコールっていうものがありますね。 네, 이더리움이 가지고 있지 않는 탈중앙화를 구현을 했습니다. これはイーサリアムに持ってない脱中央化を、作ることができました。 네, 그 다음에 전 세계 코인 최초로 금융지불 라이센스를 취득하는 코인이 되겠습니다. 全世界初めて金融市場ライセンスを取ったものになります。 예, 금융지불 라이센스라고 하면은 크라우드 펀딩 중 이제 은행 업무가 되겠죠. クラウドファンディングっていうですね、金融市場の、私たち一般の銀行の業務だと思ってくださいね。銀行。 네, 마지막으로는 이제 토큰으로 이제 활용이 되는데요. 次はですね、最後にトークンとして私たちはこのスマートコインを活用することができます。 뭐 소유권, 투표, 지적재산 여기에 다 이제 플랫폼으로 쓰게 되는 거죠. 所有権とか投票とか知的資産とかそのようなことでですね、私たちが使うような、コインになりますね。 예, 스마트 코인은 메인넷이 돼 있으면서 마더 코인이면서 기반 코인입니다. このスマートコインっていうのは、これからすべて取引するのに必要なものでとしてですね、私たちはよくマザーコイン、お母さんのコインとか、要は基盤になるコインとして使われます。 예, 스마트 코인을 가지고 이 기반으로 수많은 플랫폼들이 이제 만들어지게 되는 겁니다. このスマートコインを持つことによってですね、私たちがいろんなすべてのプラットフォームを、活用できるようなコインになりますね。 예, 이때 수수료를 내게 되는데요. 一回一回取引するたびに手数料を払わないといけないんですけど、 모든 수수료는 스마트 코인으로 결제가 됩니다. すべての、手数料はスマートコインとしてですね、決済されることになります。 예, 2021년부터 이 회사를 보면은 지금이 한 세 번째 기회가 오고 있는데요. 2021年度からですね、このよく見るとですね、3回のチャンスがありました。 네, 2021년도 12월 6일 날 PLCU 코인이 이제 상장이 됐습니다. 0.1달러였어요. 左側に見るとですね、PLCUC っていうのがあったんですけど、これは2021年度12月6日にですね、上場されたものになりますね。 네, 한 달 만에 $10,000까지 올라갔어요. 最初スタートした時に 0.1 ドルだったんですけど、1ヶ月後にはですね、これは1万ドルになったんですね。 예, 10만 배가 오른 거죠. 10万倍が増えたってことですね。 이 회사에서 100만 장자가 10,000명 이상 나왔습니다.
その当時、100万、億万長者がですね、1万人以上の人々が出ました。 네, 원래 코인이 1100만 개였는데요. 最初のこのコインっていうのはですね、1100万個だったんですね。 예, 채굴기가 너무 많이 팔려서 9월 30일부로 채굴기 판매가 중단이 됐고요. 採掘機でですね、たくさんのコインが売られたことによって、9月30日にこれをストップすることになりました。 예, 그래서 이 작년 2022년 10월 1일 날 두 번째 PHUX가 채굴이 시작됐습니다. そしてですね、昨年度10月に、2番目のコインとなる PLCUX っていうコインが採掘することになりました。 PLCX는 역사를 썼죠. 거의 10만 달러에서 플러스 마이너스 10%인 고정적인 그 코인이 됐습니다. PLCUX っていうのはですね、歴史史上一番高い料金としてですね、10万ドルの、料金として、要は、マイナスになったとしても、プラスマイナス 10% の料金しか、上がり下がりがなかったですね。 네, 이때는 처음 시작할 때는 맥스로드를 2배로 줬습니다. この PLCUX 去年の10月にスタートしたときに、参加された方たちはですね、メックスロードとして、要は採掘機に入れるお金をですね、2倍を、もらったそうですね。 그래서 많은 사람들이 수익이 단기에 좀 많이 나와가지고 수익이 좀 높게 발생을 했었죠. それで多くの方たちがですね、この2倍をもらったことによって収益をたくさん得ることができたそうです。 네, 이제 이번 달에 스마트 코인이 출시가 됩니다. そしてですね、今月スマートコインが出資されましたね。 네, 트론을 좀 잠깐 살펴보도록 하겠습니다. これからですね、皆さん、コインについて少し説明していきたいと思います。これからですね、皆さん、コインについて少し説明していきたいと思います。どのようなものなのか。 시작하도록 하겠습니다. 자, 트론은 0.002달러에 시작이 됐는데 한 3년 동안 가격 변동이 거의 없습니다. これからちょっとコインの歴史をちょっと振り返ってみましょう。トロンっていうコインがあったんですけど、これはですね、スタートした時から3年間動きがあんまりなかったですね。 왜 그러면은 이 트론의 기능이 알려져야 되고 유저가 모아지는 그 기간이 필요했던 거죠. トロンっていうコインが出て、この機能っていうことを皆さんに伝わってから、そしてこれを使っているユーザーさんが集まらないといけなかったですね。 자, 기능이 알려지고 유저가 모아지니까 가격이 갑자기 이렇게 오르는 걸 볼 수 있습니다. 機能が知られて、そして皆さんの使っているユーザーさんが増えることによって、急激にこの料金が上がることになりました。 자, 이더리움을 살펴보도록 하겠습니다. そして次にですね、私が先ほど言ったイードリウムについてちょっと見てみましょう。 네, 2017년 말에 보면은 2.8달러로 시작을 했어요. 2017年度12月にこのように 2.8 ドルで1個のコインがですね、スタートしました。 근데 3년에서 4년 정도는 거의 가격 변동이 없습니다. このイードリウムっていうのが3年から4年かかって、全くその価格の変動がなかったですね。 네, 이땐 이더리움이라는 코인을 사람들이 처음 접했었고 기능도 몰랐고 유저가 없었기 때문에 그렇습니다. その時にイードリウムっていうコインに皆さんの、知識もなかったわけだし、あんまり皆さんの認識がなかったわけですね。 유저가 많아지고 기능이 알려지면서 가격이 1700배까지 올랐죠. ユーザーが増えて機能が知られてからですね、こちらから見ると1700倍の、金額に跳ね上がりました。 네, 오늘 저희가 소개해드려서 이제 곧 만나게 될 스마트 코인은 벌써 7년이라는 기간 동안 250만 명의 이제 유저가 모아져 있습니다. 今夜これ皆さんに伝えているスマートコインっていうのは7年間の歴史を持ってですね、皆さんに損しないような形で今作られているものであります。 지금부터 한 1년 4개월 전에 0.1달러로 상장해서 한 달 만에 10,000달러까지 올라와서 10만 배 정도 오른 그런 사례도 있고요. 一昨年それをスタートして 0.1 ドルからスタートして10万倍上がった
の事例もありますよね、この会社はね。 또 이 회사에서 출시한 PLCX는 현재 10만 달러고요. 先ほど2番目に出ている、PLCUX っていうのはですね、今10万ドルっていう、値段まで上がっています。 네, 며칠 전 4월 4일에 상장한 울티마 토큰은 10,000달러예요. そして、ウルティマトークンとしてですね、4月4日に上場されたものは1個1万ドルになりますね。 이렇게 기술력을 가지고 가격을 높은 가격에 상장할 수 있는 회사는 거의 없습니다. このように技術力を持って高い料金で上場されるっていうものは今までないですね。 PLCX가 2021년 12월 6일 날 처음 0.1달러에 상장을 했었는데요. PLCUC っていうコインがですね、2021年の12月に1ドルとして1ドルでそう上場されました。 네, 한 달 만에 10,000달러까지 올라가서 10만 배가 올랐었죠. 1ヶ月後にはですね、1万ドルに上がって10万倍が増えたということですね。 네, 이 자료 그래프는 코인 마켓캡에 전부 다 나와서 볼 수 있습니다. この右側の資料はですね、コインマーケットっていうところで皆さんが今も見ることができます。 작년 4월에는 이 PLCU를 가지고 있으면 50% 캐시백에서 자동차를 살 수 있었어요. 昨年度ですね、昨年度4月頃には、これを、コインを持っている方たちはですね、車を 50% ディスカウントした金額で買えることができたそうですね。 네, 테스트하는 중에 10만 달러까지 올라갔다가 내려오는 그래프를 볼 수 있습니다. この右側に見ると、テストをしている段階でですね、10万倍まで、10万ドルまで上がって、このように下がっていることを皆さんが今見ることができますね。 네, 두바이에서도 집을 살 때 50% 캐시백을 시작을 했었고 그때도 마찬가지로 가격이 10만 달러까지 올라갔었고요. ドバイで家を買った時も 50% の料金がディスカウントになった状態で、皆さん実際にこれが10万倍まで上がった実績を持っています。 네, 지금 이제 본격적으로 우리가 채굴에 들어가는 민팅에서 받게 되는 울티마 토큰은 これから私たちが実際に採掘されて、ミンティングされてもらい続ける、コインについては、 50% 캐시백이 아니고 100% 캐시백이 되는 겁니다. 50% のキャッシュバックではなくて 100% キャッシュバックになるってことです。 네, 그 부분에 대해서도 자세히 소개하도록 하겠습니다. その部分についても詳しく説明していきたいと思います。 우선 이번 달 말에 수합을 하게 될 스마트 코인은요. まずですね、今月末に、PSUX を持っている方たちがスマートコインとしてスワッピングされることについては、 우리 기존 회원들 중에 PLCUX와 PLCUC를 가지고 있으면은 이거를 미리 받을 수가 있습니다. 会員の中で PLCUC と PLCUX のコインを持っている方たちっていうのは、同じスワッピングされてスマートコインをいただくことができます。 근데 사실 이 코인을 가지고 있는 사람들이 아시아에는 많지 않습니다. 実はですね、この PLCUC、PLCUX のコインを持っている方たちは、アジアではそれほど数多くありません。 자, 2022년 상반기에 참여하신 분들은 PLCUC 코인을 가지고 있어요. 2022年の上半期でこの参加した方たちはですね、PLCUC っていうコインを持ってますね。 예, 가격이 쭉 떨어져서 지금 70달러 정도 하고 있습니다. 今は価格が落ちてですね、70ドルぐらいの金額になってます。 0.1달러에 상장해서 70달러니까 700배 정도 차이가 나는 거죠. その当時 0.1 ドルで上場されて、今は700ドルなので、70ドルなので700倍増えたってことですね。 네, 이 회사는 이 코인을 보유하고 계신 분한테는 この会社はですね、PLCUC っていうコインを保有されている方たちに対して、 거래소 가격 70달러가 아니고요. 取引上の70ドルではなくて、 10,000달러로 인정을 해서 1万ドルとしてですね、認証してくれるそうですね。 스마트 코인 0.1달러에서 10만 개를 받을 수가 있습니다.
スマートコインの 0.1 ドルを計算すると10万個をいただけるそうです。 예, 일반한테 공개되기 전에 회원들한테 블랙 가격으로 주는 거죠. 一般の人たちに公開する前に、私たち会員さんたちに、これは、特別な金額としてですね、皆さんに渡すことができます。 네, 대신 조건이 있습니다. その代わり、皆さん条件があります。 3년 동안은 가지고 계셔야 됩니다. 3年間は持っていなければなりません。 네, 1년 동안 1%를 12번에 나눠서 팔 수 있고요. 1年間は、1% を12回分けてですね、売ることができます。 네, 2년 차에는 2%를 12개월 동안 팔 수 있고요. 2年目はですね、12回、2% 売ることができますね。 네, 3년 차에는 97%를 팔게 돼 있습니다. で、3年目の時は 97% 残りを全部売ることができます。 일반 기업 회사로 봤을 때는 우리 사주라고 있죠. 선생님, 다시 한번 얘기해 주십시오. 우리 사주, 직원들한테 저렴하게 주는 초기에 주는 주식. 一般会社としてはですね、社員たちに、安い料金で、これを渡すことができる株として考えてみてください。 네, 그 직원들은 처음에 싸게 받은 대신 일정 기간 가지고 있어야 됩니다. そういった一般会社の方たちは安くもらえることによって、条件としては長い間持っていないといけないってことですね。 나는 회사가 신뢰가 가서 5년 정도 가지고 있을 사람한테는 20만 개를 받을 수가 있습니다. もし皆さんがこの会社についてもっと信頼があったので、私は5年ぐらい持ちたいなっていう方はいたら、20万個いただけることになります。 작년 10월 1일부터 PLCU에 참여했던 사람들, 그 다음에 일본에 계신 분들은 아마 다 PLCUX가 매달 나오고 있을 겁니다. 昨年度10月1日からこの PLCUX をやってた方たちとか、日本でスタートした私たちはこの PLCUX を、持っていますよね。 현재 PLCUX는 10만 달러죠. 今現在 PLCUX は1個10万ドルになります。 스마트 코인은 0.1 달러고요. スマートコインは 0.1 ドルですね。 그러면 PLCX 하나를 가지고 있으면 스마트 코인 100만 개를 받을 수가 있습니다. 要するに、一つの PLCUX を持つことによって、100万個のスマートコインを持つことになります。 0.1 달러 가장 저렴하게 드렸기 때문에 조건은 3년을 가지고 계셔야 되는 거예요. 0.1 ドル一番安い料金で皆さんに与えているので、3年間は必ず持っていきましょうっていうことです。 한번 간단하게 계산 좀 해볼게요. 簡単に計算してみましょう。 일본에 계신 분들이 한 달에 0.1가의 PLCX가 나온다고 하면은 私たち日本にいる方たちがですね、1ヶ月 0.1 のPLCX がもらえるっていう方がいたら、 그럼 스마트 코인은 10만 개를 받는 거고요. そしたらスマートコインっていうのは10万個をいただけるってことですね。 스마트 코인이 기다렸다가 1달러만 됐다고 가정을 해볼게요. 皆さんがスマートコインを待ってたとして、1ドル、この価値が10倍になる1ドルになったとしたら仮定してみましょう。 그럼 한국 돈으로 하면은 1억 3천 정도가 되는 거고. 韓国ウォンドとしてはですね、1億3000万ウォンっていう価値になります。 일본 돈으로 하면은 1,300만 원 정도가 되겠네요. 日本円としてはですね、1300万円の価値になりますね。 지금 PLCX를 스마트 코인으로 꼭 바꿔놔야 될 이유입니다. 私たちが PLCUX をスマートコインとして変える意味になります。 네, 그럼 스마트 코인에 대해서 설명해드리고 스마트 코인 수합하는 것에 대해서도 안내는 다 된 것 같습니다. 今まで、スマートコインについてのですね、簡略な、説明と、スワッピングについてですね、皆さんに説明いたしました。 네, 지금부터는 이제 코인으로 돈을 버는 방법에 대해서 알아보도록 하겠습니다.
これからですね、コインから、私たちがお金を稼げる方法についてですね、皆さんに伝えていきましょ 예, 블록체인 전문가인 알렉스 CEO가 항상 강조하는 겁니다. う。ブロックチェーンの専門家である私たちのアレックス会長がですね、いつも強調する内容になります。 저가에 사서 고가에 팔면은 돈을 벌겠죠. 安い料金で買って、高い料金になった時に売ると私たちはお金を稼げますよね。 지금 줌 미팅을 듣고 계신 분들은 스마트 코인하고 울티마 토큰을 지금 시작하는 단계이기 때문에 가장 낮은 가격인 걸 알고 계신 거예요. 私たちは今このズームで聞かれている皆さんはですね、スマートコインとウルティマトークンが始まる段階なので、一番安い料金だと皆さんはご存知ですよね。 네, 6개월 후에 이 정보를 듣는 사람은 분명히 높은 가격에 안내를 받을 겁니다. これから6ヶ月後にこの情報を知る方は、ちょっとだけ高い料金として、皆さんが買ったりとかすることになりますよね。 극초기이기 때문에 타이밍으로서는 최고 좋은 타이밍이죠. 今始まる段階なので、一番タイミングがいいと思います。 아까 제가 트론의 그래프하고 이더리움의 그래프를 보여드렸습니다. 先ほど僕がですね、トロンとイードリウムのグラフを見せたことがありますね。 보통 3, 4년이 지난 다음에 가격이 급등하는 그래프를 보셨어요? 先ほど皆さんが見たように3年から4年の時間をかけたときに急激にグラフが上がるってことを皆さん先ほど見ましたよね。 그래서 두 번째 황금률은 한 번 사면 3년은 가지고 있으라는 얘기예요. そして2回目に2番目に言えるものは、1回このコインを買うとですね、3年間は持っていきましょうっていうことを伝えたいですね。 세 번째는 시스템으로 코인을 확보하라는 겁니다. そして3番目はですね、皆さんがこのようなシステムでコインを確保するっていうことをしてくださいっていう話です。 비트코인을 내가 10개를 사서 가지고 있으면은 10년이 가도 개수는 10개예요. ビットコインを皆さんが10個持てとしても、10年かかっても10年後でもですね、同じ10個になりますね。 우리가 울티마 토큰 채굴에 이제 민팅에 참여하게 되면은 매달 30%의 코인을 확보하게 됩니다. 私たちがこれから、ウルティマトークンの採掘をですね、参加することによって、毎月 30% の採掘が行いますね。 2년 동안 받으니까 720%, 7.2배가 됩니다. 2年間私たちがそれをもらい続けることによって、720倍の料金になります。 자, 한 개 가지고 7.2개가 되는 거죠. 24개월 후에. 1個の、ウルティマトークンがですね、7.2 個を24ヶ月でもらえることになりますね。 네 번째는 손절하지 말고 목표가까지 기다리라는 얘기예요. そして4番目はですね、私たち、これ危ないから売っちゃうっていう、皆さんが、皆さんこれを、目標まで上がるものまで待ってていけばですね、必ず上がるのに、皆さん不安に思って売る方がいるので、そうしたことはやめましょうってことです。 네, 마지막 5번째는요. 감정이나 공포로 골든룰을 깨지 마라. 이걸 다시 한번 강조한 거예요. そして5つ番目でですね、私など感情だったり、恐怖を持って、これはちょっと下がるんじゃないかっていう、ことでですね、私たちのこの5つのゴールデンルール、4つのゴールデンルールを、破らないでくださいっていうことを強調しています。 예, 주식 시장에서는 5%는 돈을 버는데 95%는 다 실패를 합니다. 株式市場で皆さんが 5% の料金を稼ぐためには、だいたい 95% の人々は負けてしまいます。 아, 코인도 마찬가지예요. 5%는 돈을 버는데 90%는 다 돈을 잃고 있어요. コインも同じですね。5% のお金を稼ぐために 95% のお金はみんな失っていきます。 이번에 출시된 울티마 민팅은 이 5가지 황금 룰을 그대로 여기다 적용을 시킨 거예요.
私たちのこのウルティマトークンっていうのはですね、この5つの黄金ルールを皆さんにちゃんとした適合されたものであります。 예, 코인의 완전 초보자도 울티마 민팅에 참여하게 되면은 이 5가지 황금 룰을 잘해서 부자가 될 수 있도록 돼 있는 시스템입니다. コインについて皆さんの本当に初心者であって全く知らない方たちもですね、この5つのルールをきちんと守ることによって私たちは、これからのビジョンをもっと感じるんじゃないかなと思います。 네, 이렇게 이제 생겼고 이제 세 번째 기회 중에 울티마 토큰도 포함이 됩니다. そしてこの3回目のチャンスとしてですね、私たちのウルティマトークンがチャンスになります。 예, 4월 4일 날 코인스빗 거래소에 상장이 됐고 가격은 $10,000에 상장이 됐습니다. 先ほど話したように4月4日、コインスビットっていう取引所で上場されて1個あたり$10,000になります。 채굴돼서 나오는 건 총 1,100만 개고요. 採掘して出てくるものは総額で合計ですね、1100万個になりますね。 회사의 목표 가격은 $100,000입니다. 会社の目標値段としてはですね、$100,000になります。 자, 울티마 토큰 민팅은 이제 시작하시는 사람들은 2년 동안 720%가 받게 되는 거고요. ウルティマトークンをミンティングを始まる皆さんは2年間かけて、720% をいただけることになりますね。 자, 일주일마다 5%씩 계속 줄어드는 구조입니다. これから1週間ごとに 5% ずつ減っていくシステムになっています。 네. 자, 이제 예를 들어 볼게요. 내가 울티마 토큰 10개를 만약에 민팅에 참여한다고 하면은요. 例えとして皆さんに伝えていきましょう。で、ウルティマトークンを10個持っててですね、このビジネスに参加したとしましょう。 예, 한 달에 30%가 나오니까 3개가 나오겠네요. 1ヶ月 30% をいただけるので、3つをいただけるってことですね。10個から 예, 그러면은 나온 3개 중에서 60%인 1.8개는 내가 현금화를 매달 해서 쓸 수가 있고요. 月3つ出るものでですね、その中の 60%、1.8 個は現金化されて皆さんが使うことができます。 네, 이 40%, 1.2개는 맥스로드 채굴기가 매달 늘어나게 됩니다. そして、40% になる 1.2 個は、私たちの採掘機としてですね、買うことができますで、毎回私たちが採掘する農場が大きくなっていくってことですね。 아까 5대 황금론 중에 시스템으로 코인을 확보해라 이렇게 얘기가 됐었죠. 先ほどの5つの5大黄金ルールでシステムで、コインを確保してくださいっていう話がありましたね。 계속 업그레이드를 해서 채굴기 용량이 늘어나게 됩니다. ずっと私たちはこのコインのアップグレードされてですね、コインが増えることになります。 네, 그리고 이제 세계 최초로 인디케이터 책임표 시대가 이제 시작이 되는데요. 世界初めてですね、このウルティマトークンはインディケートとして責任表示制がですね、スタートします。 색깔이 신호등하고 똑같아서 우리는 신호등 시스템이라고도 합니다. この色がですね、信号機と同じような色なので、私たちは信号機システムだと、これから話します。 자, 여러분들이 아는 코인 중에서 가격이 잘 올라가다 갑자기 폭락한 코인들이 상당히 많습니다. 皆さんもご存知のように、最初は少し良かった値段としてですね、コインがあったんですけど、それが急激に減っていくのを見たことがあると思いますね。 이유는 크게 2가지 정도가 있는데요. その理由は大きくて2つあります。 그 코인의 이제 생태계에 쓸데가 없었던 거죠. 一つの原因は、このコインを使うような道がなかったっていうことですね。 코인에서는 고래라고 하는데 코인을 가장 많이 가지고 있는 사람이 팔어 제끼면 가격은 계속 떨어지게 돼 있습니다.
このコインをたくさん持ってる方が、これを全部売ってしまうとですね、料金っていうのはどんどん下がって価値がなくなりますよね。 자, 울티마 토큰은 그 방지 시스템이 세계 최초로 적용이 된 토큰입니다. ウルティマトークンはそのようなことが行われないように作った、防止対策としてですね、このような信号機、システムを作りました。 간단히 예를 들어서 설명을 드릴게요. 簡単に例えとして説明いたします。 평균 가격이 2만 달러 정도일 때는 누구나 자유롭게 사고 팔고 할 수가 있는 거예요. この下にある平均料金として2万ドルならば、皆さんが自由に売ったり買ったりすることができますね。 근데 갑자기 가격이 한 5% 정도 떨어졌다 그러면 노란색 불이 들어와요. そして急にですね、この料金の価格が 5% 落ちたとしたらですね、このような赤いランプがつく、緑の、黄色いランプがつくようになります。 그럼 전 세계 모든 회원들은 이번 달 나온 것 중에 50%를 일주일 안에 동결을 시켜야 됩니다. 全世界の、すべての私たちの会員さんたちは、この黄色いマークが、ランプがついたときには、必ず 50% は凍結させないといけないシステムですね。 네, 내가 넣어놓은 거는 3년 후에 돌려받고요. 私がこの凍結で入れといたものは3年後にはこれは戻ってきます。 예, 또 내가 넣어놓은 걸 기준으로 30%가 매달 24개월 동안 나옵니다. 私たちが入れといた金額に対して毎月 30% ずつ2年間出てくることになりますね。 근데 또 코인을 많이 가지고 있는 사람들이 계속 파는 경우가 있겠죠. もしこのコインをたくさん持ってる方が続けてずっと売ってる方たちも生まれますよ。 여기서부터 해드리면 되는 거죠? 네네, 그렇습니다. 네네. 이제 빨간불이 이제 들어왔을 때는 전 세계 모든 회원들이 이번 달에 우리가 채굴돼서 나온 거를 다시 다 이제 넣는 거예요. このように皆さん、たくさんの持ってる方たちが売り始めたときに、このような赤いランプがつきますね。そうすると、全世界のすべての私たちのメンバーさんたちは 100%凍結させないといけない状態ですね。 예, 그러면 가격이 더 떨어지는 거는 떨어지진 않고 다시 이제 올라가겠죠. そしたら、私たちの価値っていう価格っていうのは、値段っていうのは、それ以上下がらないで、また上がり始めますよね。 그런데 누군가는 또 팔 수 있잖아요. で、また誰かはそれを売る人もいるかもしれませんね。 가격이 또 떨어질 건데 そうするとまた料金が下がることになります。 우리 규칙을 무시하고 계속 파는 사람은 하루가 지날 때마다 한 달 거가 다음 달 게 안 나와요. この落ちること、要は 100% 凍結しないといけないのに、それを売り続ける方に対しては、1日皆さんがそれを凍結させないことによって、次の時期に、採掘される料金が出てこなくなるっていうこと、システムですね。 네, 이틀이 지나서 5일날도 누가 코인을 팔고 있으면은 이 사람은 둘째 달에도 못 받는 거예요. 2日目になっても、その中で1人がまた売り続ける人がいたとしたら、その方も2ヶ月目も採掘が、もらえないということですね。 네, 강력한 시스템을 가지고 있기 때문에 코인이 떨어질 수 없는 구조를 가지고 이제 올라갑니다. 強力的なシステムを持つことによって、私たちはこの価値をずっと保って、上げるようなシステムに持っています。 그리고 생태계, 사용처가 많아야만이 계속 코인이 이제 쓰여지게 되는 거죠. そしてですね、私たちがこのコインを使う道がたくさんあることによってですね、このコインの価値を上げることができますよね。 네, 현재 2022년부터 2027년까지는 코인의 빙하기라고 합니다. 2016年度から2022年まではですね、コインの氷河期だと私たちが言ってました。 이 회사는 2016년도에 스위스에서 설립이 됐고요. この会社はですね、2016年度スイスから、設立されました。 예, 작년 4월에 포브스제는 회원이 100만 명이라고 소개가 됐었고요.
昨年度4月にですね、フォーブスっていう雑誌皆さんご存知ですね。その時に、こちらね、会員さんたちが、1万人だと、発表がありました。 네, 그리고 작년 10월 달에 두바이에서 다이아몬드 컨벤션 때는 160만 명이라고 발표를 했고요. 昨年度10月にですね、ドバイでコンベンションがあった時に、60万人だと発表がありました。 예, 올해 3월 달에 두바이에서 발표할 때는 250만 명 발표를 했습니다. 今年3月4日、ドバイで、発表された人数としてはですね、会員さんが250万人のメンバーさんがいると発表がありました。 근데 250만 명이 한 명씩만 소개해도 올해 500만 명은 쉽게 달성이 되는 거죠. 250万人のメンバーさんが1人ずつ紹介することによって、今年いっぱいで500万人のメンバーになりますよね。 자, 그럼 2023년 올해 500만 명이 되면은 한 명씩도 소개하면 1000만 명 되는 거는 어려운 일이 아닙니다. 今年、500万人になって、その方たちがもう1人ずつ紹介することによってですね、1000万人になるっていうことは、もうこれは夢のような、要は簡単に、達成できるっていうことですよね。 지금 한국도 그렇고 일본도 이제 시작하는 단계이기 때문에 한 명씩만 소개한다고 그러면은 1000만 명은 쉽지 않은 숫자라고 생각합니다. 어렵지 않다. 日本も韓国もこれからスタートなのでですね、私たちが1人ずつ1人以上の人たちを紹介することによって1000万人のメンバーが増えるっていうことは簡単に達成できると思います。 네, 오늘 줌 미팅 하시는 분들한테 좀 부탁드리고 싶은 말씀이 있는데요. 今日、줌ミーティングに入っている皆さんに、お願いがあります。 이 회사는 또 다른 코인이 계속 이제 나올 거기 때문에 너무 무리는 안 하셨으면 좋겠습니다. この会社はですね、他のコインもこれからちょくちょくと出てくると思いますので、あんまり無理しないで、このビジネスに参加するのを、やってください。 예, 무리가 안 되는 적은 금액으로 먼저 참여를 해서 내가 공부를 한 다음에 확신이 있으면 그때 이제 본격적으로 투자하시기를 추천드립니다. 無理のないところでですね、皆さんがこれを勉強しながらですね、もしそれが確信ができたら、また投資っていう形でですね、やっていけたらいいなと思っております。 네, 오늘은 일본 분들이 많기 때문에 일본 금액으로 일단 안내를 해드릴게요. 울티마 팜 라이센스 소개해드릴게요. 今日はですね、日本語の、トレーニングなので、事業説明なので、日本円としてですね、紹介したいと思います。 네, 플러스 11,000유로를 기준으로 설명합니다. ウルティマファームのライセンスの、製品になるんですけど、こちらで説明するのは、プラスの11,000ユーロについて説明したいと思います。 USDT를 1,400원으로 계산을 합니다. 私たちがこのコインを買うのには USDT っていうコインを買わないといけないですね。それを140円として計算します。 그러면 일본에서는 이 라이센스를 사는데 169만 엔 정도가 들어가고요. このプラスっていうものをですね、皆さん私日本では買うときには169万円の、金額がかかります。 네, 거래소에서 울티마 토큰을 사는데 한 개를 사면 140만 3천 원 정도가 되는 것 같고요. そして私たちが取引所でですね、このコインを買うことによって140万3000円っていう、コインを買うことができます。ウルティマトークンをね。 네, 라이센스 팜 채굴기 이거 169만 원 하고 ライセンスの、使用料として169万円と 울티마 토큰 하면은 약 310만 엔 정도가 필요합니다. この中で採掘できる、ウルティマトークンを買うことによって310万円の、金額がかかります。 매월 30%씩 24개월 동안 나오잖아요. 毎月30% の24回で、私たちがいただけることになりますね。 그럼 0.3 울티마가 나오는 거고요. そうすると毎月 0.3 ウルティマを私たちがもらうことができます。 이 중에서 60%인 0.18개는 우리가 팔 수가 있는 거예요.
そしてこの 0.3 の中で 60% になる 0.18 個は私たちが現金として売ることができますね。 울티마 토큰 10,000달러, 한 개가 10,000달러이고, 이 중에, 여기 0.18개면은 1,800달러가 되는 거예요. 1200달러요? 1800달러? 1,800달러. ウルティマトークンのこの 0.18 っていう個数はですね、0.18 個は、私たち今、10万ドルを持っているので、要は1万ドル、1個が1万ドルなので、かける1万ドルをすると、1800ドルになりますね。 그럼 일본 돈으로는 약 한 25만 엔 정도가 됩니다. これを日本円としてですね、計算すると25万円の金額になります。月 30% の 60% もらう金額がね。 네, 310만 엔 가지고 세팅을 하면은 월 약 한 25만 엔만큼의 울티마 토큰을 받게 되는 거예요. 310万円でこのビジネスに参加することによってですね、30% の 60%、毎月25万円の金額を私たちが変えることができます。 매달 0.18개가 나오잖아요. そして毎月 0.18 個が私たちいただけるんですよね。 근데 울티마 토큰이 2배로 2만 달러가 되면은 나는 50만 엔씩 받게 되는 거죠. 例えば今1万ドルとしてワンコインがなってるんですけど、これが2万ドルの価値が上がったときに、それは私たち2倍、をもらえることになりますね。 자, 지금 현재는 울티마 토큰이 가장 낮은 가격인 10,000달러예요. 今現在、オルティマトークン1つがですね、1万ドルなので、2倍をもらえることができます。 회사는 50 레벨까지 해서 10만 달러까지 이제 올리는 중입니다. この会社はですね、50レベルまで10万ドルまで上げるっていう、計算でこのビジネスを進めています。 네, 지금부터는 이제 보상 플랜에 대해서 이제 안내를 하도록 하겠습니다. これからですね、報酬プランについて皆さんに少し発表したいと思います。 이 회사는 라이센스 판매 비용의 81%를 사업자들한테 소개한 사람들한테 다 나눠줍니다. この会社はライセンス販売価格の 81% を私たち会員さんたちに分けてペイアウトしてますね。 네, 원래는 일대가 추천 직추가 20%였었는데요. まずですね、最初はこの一人、私が紹介する、直接紹介することによってですね、몇 퍼센트요? 30%요? 30%요? 20%. あ、20%、20% の、ボーナスをいただけることになります。 그런데 전에 프로모션에서 30%, 40%도 준 적이 있었습니다. 以前はですね、プロモーションとしてですね、30%、40% をもらった実績もありました。 네. 지금 현재는 내가 누굴 추천하면 20%를 받게 됩니다. これから私たちの報酬プランはですね、一人私たちが推薦することによって、その方がビジネスをやると 20% をいただける、ことになります。 예, 직접 추천했을 때 10% 더 줬던 거, 그러니까 30%를 받았었는데, 그거를 2대, 3대, 4대, 5대로 나눠서 받을 수 있도록 해놨습니다. 以前は 30% 直接もらってたんですけど、これから私たちが、いただけるウルティマトークンについてはですね、2代目、3代目、4代目、5代目で、10%、合わせて 10% を、プールキープするっていう形で今システムを作りました。 네. 내가 회원에 가입하고 액티브가 되어 있어야 내가 추천을 했을 때 그거를 받을 수가 있습니다. 私たちがこの会員に登録してから、アクティブっていう条件、30日以内にアクティブをずっと続けないといけない、条件があるので、皆さんそれで、ご注意ください。 그러니까 가장 조그만 패키지인 110유로짜리라도 내가 구입을 하셔야 됩니다. 私たちがアクティブを維持するためには、紹介をしなければですね、一番少ない110ユーロの、一つでもですね、買うことによってアクティブが維持できます。 예, 나로부터 2대, 3대, 4대, 5대에서 채굴기를 살 때마다 요 적립이 다 됩니다. 적립이.
で、私からスタートして、2代目、3代目、4代目、5代目の方たちが採掘機を買うたんびにですね、それを、プールしてくれてますね。その金額のボーナスを。 예, 백오피스에서 항상 볼 수가 있어요. 얼마인지. そうですね。皆さんのバックオフィスっていうところありますね。そちらでいつも確認することができます。一番下の部分になります。 한 번에 다 받는 건 내가 다이아몬드가 되면은 다 받을 수가 있습니다. そうです。このように右側にあるダイヤモンドっていうランクになれば、この2レベルから5レベルに、プールしてくれた金額をいっぺんにいただくことになります。 적립금이 많은 사람은 빨리 다이아몬드가 되면 되는 거죠. 皆さんのその、パートナーたちがたくさんですね、作ることによって、たくさん持ってる方ならば、早くダイヤモンドっていうランクを獲得することによって、それを全部いただけるっていうことになりますね。 네, 그럼 다이아몬드 되는 방법을 안내해 드리도록 하겠습니다. それでは、ダイヤモンドになる方法をですね、皆さんに伝えたいと思います。 이제 3개 라인을 키우시면 되는 건데요. 少なくてもですね、3つのラインを作らないといけないっていうことです。 나로부터 가장 큰 팀은 50%가 인정이 되고요. 僕からスタートする一つの大きなチームは、50% を維持しないといけないです。売上の 50% ですね。 예, 두 번째 팀은 30%. で、次の2番目のチームは 30% 維持しないといけません。 네, 나머지 팀 20%인데요. で、次のチーム、残りのチームで 20% の獲得できれば、できますね。 예를 들어서 다이아몬드가 되려면 볼륨이 25만 유로가 되는데 このように表を見るとですね、ダイヤモンドになるためには自分の、グループで25万ユーロを作らないといけないですね。 예, 그러면 나는 여기에서 25만 유로 중에서 50%는 큰 팀에서 채우면 되는 거죠. そうするとですね、皆さんは皆さんのチームで一番大きいチームで2万5千に対する半分を皆さんが作ることになります。 12,500 유로네요. 12만 5천 유로. そうすると一番大きいチームで12万5千ユーロを一つ作ることですね。50%。 예, 나의 가장 큰 팀의 볼륨이 12만 5천 유로가 되면 되는 거고. 一番大きいチームで12万5千ユーロを作るってことですね。 그 다음에 두 번째 팀은 여기서 30%. そして2番目のチーム、大きいチームは、この残りの12万5千ユーロの、30% を作ればいいってことですね。 그럼 87,500 유로가 두 번째 팀 볼륨이 나오면 되는 거고. そして、この2番目 30% は87,500 ユーロのチームを作ることによって2番目が完成されます。 그럼 나머지 팀은 다 모아서 37,500 유로가 되면 이 사람은 바로 다이아몬드가 되는 거예요. そして、他のチームでですね、3番目のチームで 37,500 ユーロを作ることによって、皆さんはダイヤモンドを、獲得することができます。 그러면 3,000 유로의 직급 보너스도 받게 되는 거고. そうすると、会社からですね、3000ユーロの、自分のタイトルボーナスをいただけることもになります。 이 지금 안내드린 볼륨은 다 누적이 되는 겁니다. このような金額っていうのは、すべて累積になる金額になります。 천천히 가더라도 누구나 다 다이아몬드를 갈 수 있다는 얘기예요. 累積になるので、ゆっくりゆっくり言ってもですね、必ず皆さんはダイヤモンドっていうタイトルは必ず獲得できるっていうことになりますね。 이 회사는 현재 트리플 플래틴 다이아몬드가 탄생이 됐어요. 今現状ですね、この会社で一番上にある、上から2番目にあるですね、トリプルプラティンダイヤモンドっていう方が、3名います。 그래서 현재 빌리온 다이아몬드라는 직급이 있습니다. それでですね、もっと上を目指そうとしてですね、会社で一番上のビリオンダイヤモンドを、作ることになりました。 전 세계 네트워크에서 빌리온 다이아몬드가 있는 직급은 거의 없습니다. 全世界ネットワークでですね、このようなビリオンダイヤモンドがある、ネットワークはこの世にないです。
캐파가 어마어마하게 큰 회사라는 걸 알 수가 있습니다. キャパシティがとっても大きいということを皆さんも、感じると思います。 네, 이제 다이아몬드가 되면은요, それで皆さんがダイヤモンドっていうタイトルを獲得することによって、 산하에 15%씩 더 나옵니다. 15%씩. 皆さんの参加で全ての方たちからですね、15% がプラスになります。 네, 아까 일대 직총은 20%였었잖아요. 그런데 35%를 받는 거고요. 先ほど説明にあったように、直接僕が紹介することによって 20% をいただけるんですけど、プラス15になって 35% をいただけるっていうことですね。 2대 매출이 나오면 22%. 2代目の売り上げが出たとしたら 7% プラス15になって 22% の、売り上げになります。 3대에서 5대는 3%가 아니고 18%. 3レベルから5レベルに対しては 3% プラス15なので 18% を私たちがボーナスとしてもらえることができます。 6대에서 15%는 15대는 1%씩 받은 거가 16%씩 받게 되는 거고요. で、6番レベルから15番レベルまで 1% だったのが 15% プラスになるので 16% のボーナスをいただけることになります。 아까 다이아몬드가 아닐 때는 15대밖에 못 받거든요. 先ほど表に見たようにダイヤモンド以前のタイトルに対しては15レベルまでしかいただけなかったですね。 다이아몬드가 되면 예를 들어서 나로부터 55대에서 누가 채굴기를 사더라도 15%씩 다 올라오게 됩니다. 皆さんがダイヤモンドを獲得することによって見えない奥にいる方たちもですね、すべての方から 15% を獲得することができるタイトルになります。 만약에 내 밑에 55대가 다이아몬드가 탄생을 해요. 그 라인에서. 例えば皆さんのグループでですね、自分からスタートして55番目の方がダイヤモンドっていう方が生まれたとしましょう。 예, 그 다이아몬드 밑에서 채굴기 구입하는 거는 그 다이아몬드가 15%씩 받게 되는 거고요. その55番目のダイヤモンドになった方からの次から出てくる売り上げはすべてダイヤモンド、その方の、から、その方がいただけるものになりますが、 아까 54대부터 위에까지는 그 위에 있는 다이아몬드가 다 받는 겁니다. 1番目から24番目までのレベルの方たちは私が全部いただけるってことですね。 PLC에서 꽃은 일단 다이아몬드가 돼야 됩니다. この PLC ウルティマはですね、花になるタイトルっていうものは、ダイヤモンドになります。 인피니티 보너스 15%를 다 받을 수 있고요. このようなインフィニティボーナスとしてですね、15% をすべて、プラスになって皆さんがいただけることになります。 그다음에 요 리더 보너스도 다이아몬드가 됐을 때 한 번에 다 받을 수가 있는 겁니다. そしてこのリーダーボーナスっていうのもですね、ダイヤモンドになった途端、これ1回でですね、全部いただけることになります。 하여튼 빨리 다이아몬드가 되시길 바랍니다. で、皆さんぜひですね、ダイヤモンドをですね、目指して、頑張っていってほしいですね。 네, 이제 여기까지는 보상 플랜을 했고, 이제 생태계만 안내하고 마치도록 하겠습니다. 今までは報酬プランについて説明しました。これからですね、私たちが、このコインで何を使い、どのようなことで使えるか、この生態系っていう、名前になるんですけど、それを、皆さんに伝えていきたいと思います。 자, 울티마 토큰으로 뭘 할 수 있나요? ウルティマトークンで皆さんは何をできると思いますか？ 마스터카드에 넣어서 전 세계에서 사용할 수가 있습니다. マスターデビカードに入れて皆さん全世界でですね、利用することができます。 네, 이제 거래소가 오픈된다고 합니다. 皆さんもご存知なのかわかりませんが、私たちの、取引所がですね、オープンする予定でいますね。 네, 바이낸스 거래소는 BNB라는 코인을 넣어놓고 쓰고요. バイナンスっていう、取引所はですね、私たち、BNB ですか？ BNB みたいな、BNB っていうのを入れて使うことができます。 네, 우리 울티맥스 거래소는 울티마 토큰을 넣어놓고 쓰는 거예요. 私たちこれから出資する
ウルティマックスっていう取引所があるんですけど、そちらではウルティマトークンを入れて私たちが使うことができます。 이때 사용하는 수수료는 스마트 코인입니다. この時使えるコインっていうのは手数料として使えるものはですね、私たちが先ほど説明したスマートコインになりますね。 이제 카피 트레이딩이 시작이 되는데요. 次、これ、コピートレーダーとしてですね、今これからスタートしますけど、 좋은 결과를 낸 마스터 트레이더하고 연동을 시키면 되는데요. この取引所でですね、皆さんが使われているこのトレーダーっていう方たちがいますね。売ったり買ったりするような方たちなんですけど、その方たちと皆さんと連携されることによって、 이 사람이 사면 내 것도 사지고 팔면 내 것도 팔리는 거예요. そうすると彼が自分のものを売ったり買ったりすることによって、私が預けたものを同じような実績を作ってくれるってことですね。 내가 공부를 안 해도 되는 거죠. 皆さんが、僕らがみんな勉強しなくても、彼らに任せることによって、私の料金、彼が買うことによって、それは連動されるという内容になります。 이제 울티마 토큰을 넣어야 되겠죠. この中には、ウルティマトークンっていうのを入れないといけませんね。 수수료는 스마트 코인으로 내야 되고요. で、手数料はすべてスマートコインとして私たちが支払わないといけません。 여행이 이제 본격 시작됩니다. そして次にですね、4番目としてですね、旅行プラットフォームが、本格的にスタートします。 이 플랫폼은 벌써 있는 거예요. このプラットフォームはですね、今まだ私たちアジアではないんですけど、もうすでにヨーロッパとかドバイとかでは使っております。 예, 전 세계 250만 개의 호텔이 이 안에 다 있고요. この見るとですね、全世界2万5000個のホテルがですね、もうすでに契約されてて、この中に存在しています。 비행기하고 렌트카가 1000개 이상이 있습니다. そして飛行機だったり、レンタカーだったり、そういったものもですね、1000個以上の、ものが私たちと取引をしている状態でいますね。 호텔 가격은 최대 90% 정도 저렴해요. ホテル料金としては、最大で 90% の料金がですね、ディスカウントになるっていう、ことになりますね。 곧 오픈될 울티마 트래블 클럽의 메인 페이지입니다. これはですね、皆さんが見ているように、ウルティマトラベルクラブっていう、メインのホームページになります。 예, 우리는 이메일하고 비밀번호 넣고 로그인 하시면 되겠죠. 私たち会員さんはですね、この ID、Eメールとですね、パスワードでログインすることができますね。 지금 보여드리는 화면은 제가 다른 회사 걸 지금 쓰고 있는 걸 보여드리는 거예요. 今、皆さんがこの前に見ているものっていうのはですね、他の会社で、今やっていることを皆さんにちょっと、韓国語ではありますけど、見せている状態でいます。 호텔 할인율이 다 보이실 거예요. 下に見るとですね、その各ホテルの割引金額を皆さん、割引パーセンテージを皆さんが見てると思いますよね。 한 번 더 자세히 들어가서 봐드릴게요. もう一回ですね、中に入ってですね、見てみると、 호텔이 74%가 할인되네요. ホテルでですね、74% が割引されるってことを皆さん、確認できますか？ 네, 익스피디아나 호텔스닷컴에서 보니까 7,456달러예요. エクスペリアとか、皆さん、他の今、旅行のホテルをサイトで見るとですね、このような7456ドルでですね、今価格を確認することができます。 우리는 74%가 할인되니까 5,485달러입니다. 私たちは 74% 割引になりますので、5485ドルでですね、私たちはこれを泊まることができます。 그래서 내가 실제 결제할 금액은 1,971달러예요. 実際に私たちがこれを払う金額としてはですね、1971ドルになりますね。割引が5485になりますからね。 호텔스닷컴에서는 하루 1,065달러인데 ホテル .com っていうところでですね、一泊1065ドルなんですけど、 우리는 217달러만 결제하면 되는 거예요. 私たちは217ドルで、払うことになります。
그동안 우리가 카드로 결제했었죠? 今まで私たちはカードで決済されましたよね。 근데 여기는 카드로 결제하는 게 아니고 울티마 토큰으로 결제하는 거예요. 私たちこちらではですね、カードで決済するのではなくて、ウルティマトークンで決済することができます。 그럼 우리가 결제하고 여행을 갔다 오고 1년 후에 私たちがこれをですね、ウルティマトークンで決済してから、旅行帰ってきてから1年後に、 결제한 울티마 토큰 전액은 13개월부터 24개월까지 12번에 나눠서 다 돌려받게 되는 겁니다. 決済したウルティマトークンで決済した金額は、13ヶ月から24ヶ月の間に全部 100% キャッシュバックになりますね。 100% 캐시백 된 거죠. 100%返ってきますね。はい。 네, 이제 중요한 것들이 쭉 있는데 큰 거 중에 게임을 하나 안내를 해드리도록 하겠습니다. これから生態系、先ほどですね、言いましたね。これを使えるような、ウルティマトークンを使えるような、ことなんですけど、その中で一番大きく皆さんに伝えたいっていうことはですね、このゲームについてですね、ゲー 게임을 ム。 해서 게임을 하면서 돈을 버는 거죠. 今、アジアの方たち、たくさんのゲーマーがいるんですけど、このゲームをすることによってお金を稼げるっていうものですね。 그런데 여기서 게임을 하려고 하면은 울티마 토큰을 넣어놔야 되는 거죠. で、これでですね、皆さんがゲームをやるために、ウルティマトークンを入れとかないといけません。 게임을 하다가 울티마 토큰을 다 잃을 수도 있겠죠. 皆さんがゲームをやりながら、ウルティマトークンっていうのをみんな失うことにもありますよね。 네, 그러면은 1년 후에 そうするとですね、皆さん1年後には、 13개월부터 24개월까지 12번에 나눠서 울티마 토큰을 다 100% 캐시백을 받게 됩니다. こちらでゲームで失った金額が13ヶ月から24ヶ月の間に12回かけて 100% キャッシュバックになります。 울티마 토큰은 우리가 채굴돼서 나와야만이 세상에 나올 수가 있습니다. 私たちが、ウルティマトークンということで採掘させないと、この世の中には、世には、このウルティマトークンが出てこないですよね。 예, 3년 동안 다 나와봐야 1,100만 개예요. 3年間このウルティマトークンが出たとしても、一番最高でマックスで1100万個になりますよね。 근데 사용할 때마다 1%씩 다 소각이 되는 시스템을 가지고 있습니다. で、これをですね、私たちが1回使うたびに 1% は焼却されるシステムを持っています。 코인 개수가 자꾸 줄어드니까 가격은 계속 올라갈 수밖에 없는 거죠. で、先ほど1100万個のマックスを持ってて、1% ずつ昇格することによって、コインの数は減っていきますよね。そうすると、残りの数がどんどん価値が高めていけるということですよね。 곧 오픈되는 울티맥스 거래소에는 트레이딩하다 잃었을 때 100% 캐시백을 받고요. これから私たちウルティメックスっていう取引所が出たらですね、皆さんがこれを全部失うことによって、すべてキャッシュバックができますし、 예, 또 곧 오픈되는 트래블 울티마 클럽에서 여행을 갔다 왔을 때 100% 캐시백을 받고요. そしてこれから出てくるウルティマトレブルクラブでですね、皆さんは使った料金をすべて 100% もらえることになります。 게임을 하다 잃어도 100% 캐시백이 되는 게 이제 오픈이 되는 거예요. ゲームをやって1回負けたとしてもですね、100% 返ってくるっていうものが、これから今年中にオープンするっていうことですね。 제가 다른 아이템은 지금 설명도 안 했습니다. 他のアイテム、他の生態系については、僕は皆さんに説明してません。 거래소, 여행, 게임만 오픈돼도 전 세계에 다 이 소문이 나게 돼 있습니다. 取引所でですね、私たちこの旅行システムをオープンできた時点で、この世の中の人たちはこれを知ることになりますよね。 그럼 이 정보를 아는 사람들은 거래소에 가서 울티마 토큰을 계속 살려고 할 거고요. そうすると、このような情報を知っている知るようになった方は、その取引所に行ってウルティマトークンっていうコインを買うことになりますよね。 그러면 가격은 계속 올라가는 구조로 됩니다. そうすると、私たちが持っているウルティマトークンの価値は
価格はどんどん上がっていく構造になってきてます。 네, 울티마 토큰으로 쓸 수 있는 플랫폼들을 지금 보고 계신 거예요? 皆さん、この中を見ると、ウルティマトークンで使える、いろんな、生態系ですね。それを見ることになりますね。 예, 빠르면 내일부터 저희가 이제 민팅에 들어가는 거고, 한 달 후부터 이 울티마 토큰이 나오는 거예요. 早ければ明日からですね、ミンティングが始まります。そして1ヶ月後には、私たち採掘されたものが、1ヶ月後、来月からは、私たちはもらうことになります。 네, 지금 보시는 것처럼 책임 표시제가 있기 때문에 가격은 떨어지지 않게끔 회사가 이끌고 있고요. このように皆さんが見えているようにですね、責任表示制があるので、この価値っていうのは絶対に下がらないっていうことですね。 네, 그리고 가격은 1레벨부터 50레벨까지 해서 10만 달러까지 올라가게끔 하는 게 회사의 지금 목표입니다. この価格はですね、1から50レベルまで10万ドルまで上がるっていうことを会社でですね、目標としています。 네, 이거는 어렵지 않다고 봅니다. これは決して難しいことではないと思います。 이 회사는 벌써 2번의 경험을 가지고 있습니다. この会社はすでに皆さんもご存知のように、もう2回の大きなチャンスの経験がある、コインになりますよね。 예, 50% 캐시백 시작할 때 0.1달러에서 10만 달러까지 올라간 적이 있고요. 0.1 ドルからスタートして、ね、1ヶ月、2ヶ月で10万ドルまで上がったような実績を持った、コインになりますよね。 정확히 1년 됐네요. 正確に言うと1年になります。 그리고 10월 달에 10만 달러짜리 PHX가 지금 거래소에 있습니다. 実際に去年の10月からスタートした PSUX もこの取引所でですね、10万ドルとしてまだまだ存在しています。 저기 오늘 소개해드린 스마트 코인과 울티마 토큰은 가장 최저가에 지금 정보를 받으신 겁니다. 本日皆さんはウルティマトークンとスマートコインの一番低い金額の情報を皆さんは、今日手に入れることになりました。 네, 토요일 밤늦게까지 고생 참 많으셨습니다. 本当にこの土曜日ですね、皆さんの大事なお時間なのに参加していただきまして本当にありがとうございました。 네, 올해 세 번째 기회를 우리가 안내받았는데 스마트 코인과 울티마 토큰 기회를 잘 잡으셨으면 좋겠습니다. 皆さんはこの3回目、この会社の3回目の大きなチャンスをですね、知ることができました。ぜひですね、この3回目のチャンスを皆さんが、ものにしてほしいなと思っております。 저희가 이제 월요일부터 이제 홋카이도에 먼저 가서 많이 뵙기로 했고요. これからですね、日本のスケジュールが出て、月曜日17日から北海道でですね、数日、また、上のスポンサーエミルさんとですね、一緒に日本ツアーを始めることになりました。 그다음에 동경, 오사카, 후쿠오카. そして次に東京、大阪、福岡の予定でいます。 예, 다 뵙기로 했으니까 그때 일본에서 직접 만나서 안내를 해드리도록 하겠습니다. 皆さんですね、これから東京に来た時でも、いろんな地域でですね、皆さん、私たちと一緒にお会いできたらいいなと思っております。 오늘 이렇게 바쁘신데 통역까지 해주신 이태한 사님 너무 감사드립니다. ありがとうございました。수고하셨습니다. 감사합니다. 네, 좋은 밤 되고 이상 마치도록 하겠습니다. 고생하셨습니다. 皆さんありがとうございました。良い夜を過ごしましてですね、また次にお会いすることを楽しみにしております。ありがとうございました。 네, 마치도록 하겠습니다. 네, 감사합니다. 수고하셨습니다. 네. 수고하셨어요. 皆さん、おやすみな네. さい。おやすみなさい。